私はもうすぐ就活で面接があるんですが、はい、ヤスさんは高校受験やバイトなどで面接などありましたか、うん、私は人見知りが激しいので今からハラハラドキドキ、面接のエピソードや思い出があったら教えてください。緊張しないコツなどありましたら教えてくださいと。僕面接ってないんちゃうかなと思うんですよね。バイトの時しなかったんですか。あ、まああれは面接っていうか、まあほら、まあ、まあ、ありましたけど、なんかほらちょっとどうこうってちょっと質問気にされるぐらいじゃないですか、はいはい、あ、まああれは、まあ、面接といえばそうなんですけど、今はどっちかっていうと、あの面接する側じゃないですか。要は面接受けに来た人を審査する側。そうですね、まあオーディションとかも、ね、そうですけど、はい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 、なのでね、一個こう確実なことはですね、はい、あの面接を受ける側の方の緊張感ってこっち側って全然そんなつもりないっていうか、うん、なんか僕もそのね、よく PV のモデルさんとか、あ、はいはいはい、あの本当にね、結構そういうあのオーディションをするとこでこう見てたりするんですけど、全然僕も本当に見学するぐらいの気持ちでいるんで、うんうん、あーすごいみたいな、なんかでもすごい一生懸命ね、あのアプローチをされてね、すごいなとか、あ緊張してるなとか思うんですけど、なんかなるべく僕はこうその緊張をこうしないようにね、話聞いたりするんですけど、優しい。なのでまあまあなんかコツがあるとするならね、あの、まあ、難しいかもしれないですけど、面接してる側は意外に普通やってことをね、思ってしまえば、なんか普通に お話失礼がない程度にお話しするという温度でいればいいんじゃないかなと思いますね。あんまり気負わずにね。そうそう、なんかこう答えなきゃとかあんまり思わなくていいんじゃないかなと思いますね。とは言っても、あのヤスさんが緊張することもあるわけですよね。いや、ありますよ、ありますあります。例えばどんなシチュエーションだと緊張しちゃうんですか。まあまあそれ言われたら、僕は毎回ライブの前は緊張してますけどね、本当にこうそうそうそうっていうんですか、はもうしますよ。僕もともとほんまにあのそんな人前に出てこうイエイってできるタイプの人間ではないんで。そうなんですか。いやもう全然違いますよ。あの今までの人生で一番緊張した瞬間は、そうですね、まあいっぱいあるんですけど、でもすっごい覚えてるのはやっぱ初めての武道館の時とか緊張しましたね。